楽しくねなんか2人でこうやってさ一生懸命ねうちらがさもしさ生まれ変わってさ恋に生まれたらさ、こういう風に過ごしたいね2人でこうやってさ滝をこうやって恋は望んでないよ2人でこうやって恋は望んそうだね来世恋になることは望んでないでもさ2人の恋は望んでるそうだろフレアフレアフレアこの後ろ登ろうこの滝を登りきって最高の景色2人で見ようや行くぜ邪魔じゃあとりあえず行ってらっしゃいお前最低だお前マジでふざけんなくっさほら2回やれば死なない。マジじゃうま